そうですね、ええ、この後川崎はまた2人の同時交代を行います。脇坂に代わって遠野、うん、これは知念の猛烈なプレッシャーに対してランゲラック8ラインに逃れるしかありませんでした。川崎はマルシーノに代わって宮城も投入します。今知念が追ったことによってまたスタジアムの雰囲気も一気にこう盛り上がりましたね。その後にスタンドをちょっと煽りましたからね、知念が。で手拍子で一気にこうグッと雰囲気出ましたね、はい。